参加がですね、はい120人ぐらいですね。ああ、そうですか。あいにくのちょっと雨で、そうですね。ちょっとね、あれなんですけど。はい、でも大勢の人が集まりましたんで、そうです。今日も熱い戦いが、はい、広げられると思いますね。はい。まあ状況的にはね、結構魚大きいんで、ですか。はい。あで、まあ昨日もちょっと僕やったんですけど、はいなんせ背の粗いとこ、そういうとこ、ここが狙い目ですか。もう狙い目。ちなみに昨日やってみたんですよ。ちょっと上の方、ここの辺じゃないんですけども、正直厳しかったんですけども、その様相とはだいぶそうですね。違うんですね。ここから上流でちょっと調子悪いんで、で今日エリアが下流なんで、はいもう全然違うんで、違うんですかもうなぜ強いところになってください。ああ、そうですか。それいつもハマを使って、じゃあ今日の攻略法は粗いところをそうですね。いった男としたら、そうですね。で豪快な釣りをちょっとやってもらって、せっかく取られてるんで、いい絵が撮れると思うんですけど。いや最近そういう釣りしてないもんですよね。はい、トーナメントでこんな釣りが慣れちゃってるんで、苦戦するかもしれないですけど、頑張ります。朝一からもうここの辺まで立ち込んで、あ、そうですか。頑張ります。やってもらったらいいので、ぜひ頑張ってください。大学フィルトさんの森岡さんです。どうも。今日の審査員ですね。一応競技者。はい。よろしくお願いします。今日のですね使用ロットはこちら大和さんのスペシャル T ですね。はいこの竿を森岡さんからお貸しいただきました。そうですね。どんな竿なんですかねこれは。手釣り専用でね。手釣り専用。とにかくパワーもあるし、感度もいいんで、一回使ってください。ああそうですか。はい。2号ぐらいの鉛ではいグッと使ってもらったら、はいこれ鉛使ってんのみたいな感じであーそうですかいけると思うんで。パワーがあるとどう調子なんですか基本的に。いえ、先調子なんで。先調子。はいでかかってからはもうじわりと。かかってからはその ESS 設計なんで、おーしっかりと曲がるっていう。 ESS 設計。はい。なるほど。楽しみですね。じゃあ今日一日必ずこれで5匹は。そうですか。はい。釣れなかったらまあ腕が悪いと。そうですね。わかりました。竿は最高なんで。わかりました。はい。頑張ります頑張ってく。ださい。はい、ですね、ちょっと人が多いので、いい場所は入れませんでした。ここのトロ場、長瀞だけが空いてましたんで、ここに来ました。はい、ですね、鮎がすごく大きくて、当たりが強いってことなので、ちょっと太い糸を勧められたんですけども、ここはトロ場ですので、いつも通り004ですね、複合メタルの004でいきたいと思います。中回りだけはちょっと、普段は06ですけども、今日は08でそれで対応できると思います。はい、周り見てもまだ全然竿が曲がってないですね。あまり釣れないんですかね。どうですかね。これも結構押しの強そうなトロですから、かかりますかね。あまり得意なポイントじゃないです。ないですけども、まあとりあえずは泳がせてみたいと思います。大和さんの竿っていうのは非常に塗りきれいですね。これ、研磨してあるんでしょうか。落としたが丸でなくてツルツルで太い感じいいですね。針はですね、今日はレインボーのライトの細軸の方ですね。細軸の 6.75 でいきます。できた。行ってください。その手前がどうもなんか駆け上がりみたいになってるんで、その筋を泳がせればいいかな。そうさせいいですね。いいですね。硬い竿だからちょっともっとムチを無理するのかなっていう気がしてたです思ってましたけど、そうでないですね。泳がせもしやすいですね。感度も伝わってきますね。なかなか厳しそうですね、今日は。これは厳しいと思う。
何も来ない。何も来ない。厳しそう今日。厳しいな、音沙汰なしや。かかりませんねこれ。すいません、すいません。なんか反応あるけど。反応ビンビン。赤みたいですね。みんな竿が曲がらない。おるんかな。おるにはおるみたいな感じ。うわー、降ってきた。降ってきました。すごい雨。動きたいけども、ところがない。移動します。ここに寄ってもダメでしょ、釣れてませんし。ですね。満作尽きたという感じですね。これは厳しい、本当に厳しいですよ。もうほら、もう諦めですよ、本当に。一本なんとか取りたいけども、倒れそうなところが断然じゃない。